はアメリカ南部での開催。ジョージア州、サウスカロライナ州、そしてそう、これどうなってる、こら、こら、ノースカロライナ州が舞台だ。各馬身準備はいいかな。おー、スターター登場、何か変だぞ。早くスタートしろってんだよ、このノロ豆。あっと、スターターはロボット、本物は無人だ。またダメだ。悪魔シーン順調に進んでいく。行く先は霧のかかった高い山だ。みんな大丈夫かな。ガスマスクか、やるね。大丈夫よラッキー、今魔法で霧を消してしまうから。あい、また魔法か。エブリペブリパウ、霧を山から移動しなさい。すごい、霧がウィンサムにくっついて山から移動していく。あら、なんてこと。見えないよ。うわぁ。ありがとうね。なあ、ノースカロライナ、僕の故郷だって知ってたかい？あら、そうなの？それじゃあ記念にハーモニカでも吹いてあげるわね。ああ、ここだ。僕の生まれた村、ハックルベリー村だよ。着いたら歓迎してもらえるかしら。うん。ああ、絶対もちろんだよ。元気かい、ハック？いやあ、僕からも。みんな元気かい？あら、みんなそっくりで20、30、40に見えちゃう。ああ、みんな親戚さ。いとこのストロベリーに、ポイゼンベリーに、ローガンベリー。ベリーばっかり、もうおかしくなっちゃう。そう、あれはおばあちゃんのグランベリー。各マシン、キティホークへ向かっている。投げ縄なんて倒すの？キティホークとかっていう鳥をイケドルにしてやろうと準備してるのさ。キティホークっていうのは鳥じゃないよ。なんだ、そいつつまんないな。マックったらおかしなやつだな。ここキティホークはライト兄弟が初めて飛行に成功したところだ。この野原を行くには各マシンとも空を飛ばなければならない。あの間抜けども、黙って見てる俺様じゃないんだ。ケンケン、分かった。妨害兵器9番9号だ。これで奴らは空から転げ落ちちまってパーってことなんだよ。分かったら。今だケンケン。はいはい。あれ、だらしない。1台は引っ掛けたぞ。引けケンケン、引き寄せんだ。やったる。もっと強く引くんだよ。サウスカロライナって上から見ると本当に綺麗だね。絵はがきみたいな。え、絵地図みたい。あら、あそこがジョージア州よ。それも近いし、また魔法使うつもりかな。さあ、魔法をかけて急ぎましょう。エブリペブリ、早く早く、すぐにつけ。あら、やだ、地上についちゃうみたい。あ、やだ、何この T シャツ、前が見えないわ。おっと、このマシンは一体誰だ。ちょろちょろチーズコンマ6だ。綿を T シャツに変えた猫じゃらし GT4 みたいにピーナッツを何かに変えるつもりか。いい天気だ。あ、マヨネーズかと思ったらピーナッツバターだ。さあ、優勝はどのマシンだ。おっと、エキマシャビークル5000だ。おめでとう。今日の商品はジョージア州特産、桃のクリームかけ。桃か、大好物だよ。西部の男としては甘いものより辛い。